まあやっぱ年齢差が自分もやっぱ年いってたので、そうですね、若い子とこう1年間うわなんだこいつって思うやつもいましたけど、まあそこも押し殺してこう目線合わせてその生活するのは結構きつかったですね。まあそういう野球の時はやっぱ一人一部屋とかだったじゃないですか。隣もそうですよね。そうじゃないですか。それがもういきなり4人部屋でカーテン1枚になるんで、そういうのもきつかったですね。ああまた高校生に戻った感じで、高校の寮に戻ったなと思って。ああやってました、やっぱり慣れなきゃいけない、ローラー乗ったり、それはもうやってました毎日。休みの日、日曜日とかっていうのもあまり外出しないでって感外出は正直1回もしてないかもしれないです。もう家族あったんでお金使えないじゃないですか。だからもうそこはちょっとあれでしたね。やっぱちょっとまあそういう理由もあるし、そうですね、まあ若い子はなんか売店とかでいろいろアイスじゃないなんかいろいろお菓子とか、まあそういうのも自分ちょっと買えない状態だったので、でも、その外出しない分練習もにしたりっていうのもしてたんですかね、日曜日に。そうですね、まあ乗れる時は乗っ乗ったりたしりして。て、もうとりあえず自転車に慣れようと思って、とりあえず人より多く乗ろうとは思ってました。いやもう一回ちょっと首にはなりたくないなとか、もう首は嫌だなっていうのがあったんで、そこがやっぱ一番でかかったですかね。もう一回も首なりたくないですよね。まあそれもあるし、やっぱりどっかでやっぱり一軍に行ってないっていう部分もあるし、こっちの世界では本当に一軍に行きたいなっていうふうに思ってたんで、でも今の実力がクビになっちゃうっていうそういう気持ちもあったし、とりあえずやる。やっぱり自転車のこなし方って言いますか、こう回し方がうまくなってきました。まあ、今までやっぱりパワーマックスだと止まったものを動かすからめちゃめちゃ力任せなんですけど、やっぱり自転車って2つの車輪なんで、そのバランスとかって大変なんですよ。それをうまく、マスターしてきて、とにかく自転車にもう慣れろって、やっぱり乗ってなかった分、だからもう成績とかそんなのは気にしないで、とにかく自転車に乗ってこう自分の体の一部にしろって言ってきたんですよ。だから競争訓練始まっても、普通なんか先行しろとかって教官言うけど、まあ、僕はそんないいから、とにかく、まあ、勝つ競争っていうか、自分なりのスタイルを考えれば、負け癖ついて帰ってくると結構ダメなんです。ただ先行すればいいっていうじゃダメなんで、そういうちょっとずつそのプロ意識を、そうですね、やっぱ花月園のそういう冠についてあれだったんで、やっぱり、まあ、取れるとは思ってなかったんですけど、でも一緒に昔からその何でも1本取れば取れる、ポンポンで取れるもんだぞっていうのを言われてたんで、大体でも師匠が大体取れるぞって言った時は大体自分優勝してるんですよ。なんか不思議とレース行く前とかに、もうまあ取れるよって言ったら大体優勝します。その練習の直前を見て、そうですね、まあ、練習だけじゃなく、この生活態度っていうんですか、なんかこう流れがあるじゃないですか。こう、今回はこうなんかムード的にこう、浮ついたとこなかったり、やっぱそういう時あるってダメじゃないですか。そういうのをなんとなくもうずっといると分かるんで、なんか長年のその そうですね。で、まあ今練習はね、その和也さんの息子さん3人と、まあ、兄弟子として、まあ、練習中心に引っ張っていると思うんですけども、やっぱお世話になった分、自分がこのやっぱその弟弟子たちに何かっていう気持ちっていうのはやっぱ持ってもちろんそれはあります、やっぱり。そうちょっときつ、今日きついなと思ってても、やっぱそういうとこ見せないようにしなきゃいけないとか、まあ、しもそうだったと思うんですけど、ちょっと今日手抜きちょっときついなってあるじゃないですか、人間だから。だけどまあ一緒にやってる以上、そういうなんていうんですか、自分がはあってなっちゃってるとこ練習態度とか見せちゃうと、自分ぐらいの年になった時に、まあね、3人ともそういうふうになっちゃったらダメだなと思うんで、
そういうなるべく弱いとこ見せないようには気をつけてます。はい、心構えですか。いや、心構えっていうのはもう一日一日もう本当勝負だと思ってるんで、だから本当心構えってないんですけど、もう常に思うのは、苦しい時でもやっぱそういう戦力外とか、そういうなんていうんですか、辛かった時を思い出して奮い立たせてるんですけど、心構えはそうです、もう自分に負けそうな時にそういうふうに思ってるだけで、心構えは特にないかもしれないです。あ、もうそうですね、それは本当一番、落車が増えるにせいで、そこは本当にもう今もそうなんですけど、前回落車だったんですけど、そこのプランのとか練習メニューとか気持ちの心構えとか、もう落車散々してるんで、その戻し方っていうのをもう師匠にアドバイス待ってるんで、そこは結構いいですね。分かる、もう、あ、こうなったらこうなるなっていう、そこはちょっと 自信があるというか、なんか裏付けはもうここまではっていうのはあります。いや、そこがきついですね。やっぱいまだにきついですね。やっぱオフないんで、だ、本当気抜いたらおしまいだと思ってるんで、だから本当何ですかね、ないですね、本当に常に気が張ってるというか、そこまでもないですね。気休まる時ってなんかもう常に次の競争の恐怖心じゃないですけど、そのためにやらなきゃいけないことがどんどん出てきて、家族サービスって言ったらあれですけど、そういうお子さんたちと、奥さんたちと過ごす時間っていうのもなかなか。そうですね、正直そんな取ってないかもしれないんですけど、もう一人もそういうのもやってあげなきゃダメだぞとは言われてます。もうでも競輪選手ってやっぱり長くできるのはオフがないからだと思うんですよ。オフがあってみんな休んじゃうと、どうしてもやっぱり若い子のがあれになるんで、そこだけ特殊だから長く、休んじゃうともうダメだと思うんですよね。常にこう走ってるから体力も落ちないし気持ちもきついですけど、それがじゃあもうちょっとこう。そうですね。あと足が地面につかないスポーツじゃないですか。これがやっぱり地面に足つくと、野球でもサッカーでも相撲でも年齢的な衰えが来ると思うんですけど、やっぱ機械をうまく回すあれだから、長くできると思うんですよね。やっぱり自転車を回すのが僕は競輪選手のセンスだと思うんですよ。体力とか力じゃなく、うまく回せるかどうかね。野球でもやっぱりあるんじゃないですか、センスって。何だか分かんないですけど、でも自転車うまくこの回せるのが、だからもう力があっても、やっぱりいろんなスポーツからこう適性できて、こんな数値はいいですけど、やっぱりデビューするとダメなのいっぱいいるんで、やっぱり回せないからそこはセンスかなって。マサイさんはどうですか、その師はい、匠かそられのもアドバイス。僕一番もうペダリングをもう競輪学校入る前からもう力任せとか、それでデビューした時もギア軽くデビューしたんです。今みたく重いギアじゃなくて、それで周りからもやっぱギアかければ優勝取れんのにって言ったけど、僕やっぱり上で活躍するのをあれだったんで、そんな力任せじゃなく、まず正確なペダリングと回してって、やっぱりやっぱり瞬発力、回転力から年取ると落ちていくんで、やっぱ力は落ちないんで、うまく今のうち回して、それで上行ってギアを上げてやればいいと思ってやらせて、周りにはちょっと僕もいろいろ言われたんですけど、3.54とか一番、57デビューで。じゃあそれでしばらく。いや、きつかったですよ、やっぱり。みんなね、これみんな3.85とか当時かけてたんで、それを結構まくっていくのは結構、でももう絶対上で活躍するので今それでやった方がいいからって一緒に言われてたんで、今勝てなくてもそれでまくったらもう同じギアかけたら楽だぞっていう、結構それ2年ぐらい結構そういうのでやって、でも2年半でエースが上がっちゃったんですね。
で、まあ、それがあるから今のこのギアでもね、この俊敏なこの動きとやかまあも、それはもうセンスだと思センいスじゃセンスだなんかね、面白いんで、レースになると競輪のそのなんかこう流れの読みっていうのがあったんですよね。周りには先行しよう先行しようとか言われたけど、やっぱり勝ちに徹してこう引いてバンとかじゃあ、なんかそのレースセンスははあったと思います。もと競も輪との、というか。野球のセンスは分かんないですけあ、ど。いや、ないです。東大入るより選手になる方が大変なそうわけいですよね。やいやいや本当になんかそのレースの流れを読むっていうのはうまかったですね、デビューして。じゃあ、なんか結果的に転職というかね、その選手に、競輪選手になってよかったのかな。いや、もう本当です。まあ本当これあれなんですけど、もう師匠に出会えて、いや本当いや。そういう心構えとか人間的にやっぱ成長させてもらったなっていう。やっぱりこの1年間の毎年の目標としては、やっぱビッグレース全部まず出てっていうところが。まあ、そこはそうなんですけど、もう今もう本当師匠とも話してるんですけど、1回は乗らないとなっていう、決勝に1回は乗らないとなっていう話はしてるんで、G1 の。でも走るたびに乗れる気がしないのが今現実で。まあ年齢も重ねてきて、本当少ないチャンスしかないんで。だけど本当1回は乗りたいですね。田さんから見てどうですか？もちろんまだまだまチャンスだそうですね。あとはいつも言ってると運をうまく育ててほしいなと思って、だからまあ運っていうのはやっぱり人との出会いだと僕思うんで、そういうのを大事にしたり、やっぱ感謝の気持ち僕持ってほしいなと。僕感謝って言葉が好きなんで、そうするとやっぱりギャンブル、まあ何でもそうですけど、運ってあるじゃないですか。そういうものをうまく自分に引き寄せていけばいいと思うんですけど、あとは人としてですよね。やっぱ応援してくれる人がいるから、あれでおみこしはそうじゃないですか。置いてあったらあれですけど、みんながこうね担いでくれるから綺麗だし、そういうことを言ったんですかね。運をそうですね。あとやっぱり4コーナーから100じゃん、120%出せるような力を、やっぱ奇跡を起こすような、競輪はやっぱりね、ギャンブルなんで、何が起こるか分かんないつもりで走れって言って、強いもんが勝つんじゃなく、速いもんが勝つんじゃなくて、強いもんが勝つんだからって言ったんですけど、だから速い選手じゃなく、こう強い選手、トータル面でやっぱり、まあ速いのはもちろんですけど、こう人間的にも我慢強さとか、いろんなもんと、あと人としてと、あと宿舎でうまくやれる力とか、そういうみんなとうまくやれる力をいつも言ってるんですけど、絶対後悔悔いっていうのは残で、やめた後出るから、もう今を大事に生きていかなきゃいけないなと思って、もうそこをやっぱり厳しくすれば、だから何のため練習してんだって言うんですけど、まあ見てる方がなんかもどかしくなっちゃって。ね、でも本当そういう一つ一つの積み重ねそで、うです。例えば賞金の1円、ね、そうです、まあ、1円ないけど何位単位でグランプリで出れないとかだも。から野球の時もこのぐらいでストライクゾーンでいくらか違うじゃないですか。競輪もこんぐらいで何十万何千万違っちゃうわけだから、それを言ってんですよ。だから最終バックも5、6番手でも、うわもうダメだじゃなく、まあ、僕野球わかんないですけど、まあ9回の裏、ツーアウト、ツースリーの時、お前どこ投げる？とか勝手に偉そうに言ってたけど、そしたら真ん中突っ込むしかないだろうとか、よく見てた、そういうふうにおどおどしないでどっと構えろとか言うんですけど、まあ、今年は残りもう少ないですけど、今年のあと、まあ、競輪祭目標っていうところでは。もう本当いつも師匠と同じですけど、まあ、やっぱ決勝に乗ったことないので、そこを目標にいつもとりあえず乗りたいっていうのがもう正直な気持ちで、でもその乗りたい気持ちも、お前はまだ浅いって言われてるんで、本当に乗りたいのかっていう気持ちが伝わってこないっていうので、そこを本当に思って
まあ、競争にもそれぐらい乗りたいという気持ちが出るような走りをしたいなっていうふうには思ってます。野球のような感じで言うとすごい分かるんですよ。乗り込むのを遠投見たくて、あ、分かりました、じゃあ肩作るのと一緒ですね、足を作っていったりそれからこう投げ込む、もがき出してそういうふうに説明するとすごい分かりやすくて、だハンドルもこうなると野球と同じようにもうちょいこうグリップ短くて、あ、分かりましたとか、なんか野球ね、そっちの例えだとすごい分かりやすいです、まあ、やっぱ競輪も9人、野球も9人ですからね、だから野球なんかこうつながる部分もあるんじゃないかなと思って、だって一緒に野球見に行ってもすごいんですよ、次あのピッチャーないない投げますからとか本当にでよダメだな、あんなとこ投げてるじゃ あいつ来年いないですよそんなこと言いながら2人で、まあ、野球見ながら十字師匠はもう二軍戦見るのが好きで、はあ、だから2人でよくジャイアンツ球場行って、はあ、なんか人間模様が好きなんですよ、はあはあ、僕は反対に今もう引退してこうやってると、はあ、あんだけ名選手もスタッフで頑張ってんじゃ頑張ろうかなとか、はあ、反対にこっちはもっと早がんたいなとか、はあ、お互いこう見ながら、はあ、華やかなとこ見るよりやっぱり二軍戦いいですね、いろんな奥深くて、新たにこうまた競輪界じゃなくてもこう何か新しいことにこう目指そうとしている人に向けてのなんかメッセージっていうなんですかね、やっぱもうその時その自分が思うにやっぱその前やってた競技の悔しさだったり、まあ、自分は成功しなかったんで、その悔しさを次の競技でぶつけるっていう、もう、まあ、成功 してないからこそ頑張りたいなと思ったんで自分は、まあ、その気持ちですかね。はい、いや本当にこんな素晴らしいいい世界はないと思うので、本当努力したもん勝ちだと思うので、本当にもうね、その感謝の気持ちを忘れずに頑張ってほしいですよね。そうですね、もう来年もやっぱりパリオリンピック近づいてるので、やっぱりもうピリピリしてるし、これからのやっぱり代表争いとか枠を取ったりいろいろ厳しくなってくると思うんですけど、本当に彼らは手抜かないんで、練習でも何でも、でまあね、あの新田君なんかも練習来たりして、あのこの間脇本君なんかもリハビリ来たりして、やっぱ本当上の門が本当にすごい頑張ってるんで、うん、やっぱり追いつけ追い越すじゃないですけど、本当と、ね、自分の置かれた立場がに本当感謝して頑張ってほしいですよね。でも面白いのはね、受かった後は初めて練習行った時、街道練習、はい、箱根、いやそうです、箱根連れてってもらって、うん、雪なんですよ、箱根の山が雪で、あ、今日練習しないで帰れるなって自分も思うじゃないですか、うん、雪だから、うん、そう行くぞとか、行くんですかこれみたいな帰りどうやって帰るんだろうと思って、雪積もってるんで、このボスは雪降ってきちゃったんですよ、ちょうど冬で、あ、もう帰れると思って急にニコニコになって、だから、まあ、叩いちゃいけないヘルメット、何やってんだお前、雪でも競輪ワンダーズ、なんて2人で言って、いや僕も内心、いや参ったとかあるけど、僕が帰っちゃったらまずいじゃないですか、で、はい、山登って、それでもうこの、まあ、ガイド練習もずっとこう峠を登る練習1時間ちょっと、これはお前人生と一緒だぞっつって、折り返すのは楽だけど上行くのはあれだぞ、行くぞなんて、もう帰りたいんですよ僕もここにつららんできた、そんな思い、帰ればゆっくりな、危ないから、行くんだと思いました、